やべ、汚いのバレちゃう。はい、来ましたなんで書いたの。よ、前です。はい、ということで今日の企画はですね、ミスド新作。4月の27日にですね、ミスドの新作が発売されるということで先行販売に行ってまいりました。こちらでございます匂いは最高。眠い。朝一からミスドに行ったわけよ。なぜんけど朝一売ってなくてってか一部が出てなくて、まだいつ出るかわからんみたいな感じだからさ、待っとったんやんか。マジかみたいな。もうちょっと寝れたなみたいな。せっかくのさ休みの日にさ、ミスドずっとおったこんな感じの5商品あります。いただきまーす。まずオールドファッションからいきます。オールドファッション、オールドファッション宇治ほうじ茶ホイップ。おお、後ろめっちゃチョコよしよしよし、道を開けろ。え、これどうやって食べる。いただきます。うん、このさオールドファッションのさ、このちょっとサクサクした感じがめっちゃ好き。めっちゃほうじ茶、なんかお茶感がすごいねんけど、お茶感とチョコ感。うん、なんか中から出てきた。ちょっと待って。うん、わ、断面はこんな感じです。なんか中にあったわらび餅みたいな、わらび餅フィリングが入ってるらしい。なんか今回はほうじ茶とオールドファッションが出会ったみたいな感じで広告打たれとったんやけど、出会ってしまいましたが。うん、おいしい。めっちゃおいしい。なんかトロトロの餅みたい。しかも結構チョコ感がすごいかも。一番下がやっぱチョコになってるからさ、最後の後味がめっちゃチョコ。なんかほうじ茶、あ、ほうじ茶きてわらび餅きてチョコみたいな。おいしい。何これ、このクリームのおかげでめっちゃ滑らかになってる。なんかだからオールドファッションのパサつき感とかは全然ない。もう真ん中が優秀すぎる。めっちゃおいしい。多分一番おいしい気がするあ、やばい、私めっちゃ好きかも。うん、最後いただきます。ということで食茶。ああ、ああ逃げ、かゆい。次、オールドファッション宇治ほうじ茶。あ、じゃあさっきのやつはオールドファッション宇治ちょうじ茶ほじね、これがそのホイップないバージョンか。はい、あ、これはチョコレートもない。あ、さっきのチョコレート特別だったってことですか。わ、やっぱ表面がサクサクしてんのがいい。断面こちらでございます。ん、不思議だ。結構蜜感が強いだけでそんなほうじ茶っていう感じあんませえへんかも。あ、あ、来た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 、最後に来る。こう鼻から抜けていく感じね、やっぱりほうじ茶。おいしい。うん、うん、蜜が美味しい。めっちゃ蜜。てかオールドファッションって美味しいよな。カロリーを無視したらめっちゃ食べたい。うん、めっちゃ美味しい。周りがめっちゃサクサクしてる。グーいただきました。確かにさ、鼻から抜ける感じはほうじ茶なんですけど、めっちゃほうじ茶っていう感じでもないから結構万人受けしそう。ごちそうさまでした。あっという間に2個食べましたけれども、はいはいはい次こちら。うわー、綺麗。ホンデダブル宇治抹茶。どっこいしょ。おいー、中もしっかり抹茶が練り込まれてる。あ、うん、うん、抹茶感めっちゃあるかも。いや、この前よりかは抹茶感強いかもしれない。おいしい。なんかほのかに苦みが感じられます。めっちゃ好きこれ。やばいやばい、抹茶好き芸人、おいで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 みたいな感じ。うん、想像以上すぎて、なんかまた抹茶の味薄いんかなみたいな感じやったやんか。おいしい。抹茶の味結構しっかりめにするのめっちゃ嬉しいねんけど。うん、うまい。ありがとうございます。なんかさ、この広告でさ、香り高いほうじ茶オールドか王道の抹茶ポンデかどっちで味わうって書いてんねんけど、どういうこと。最後いただきます。
ごちそうさまでした。なんでポンデリングってこんなペロッと食べれちゃうんやろな。次はポンデ宇治抹茶小豆でございます。小豆が入ってるんでしょ。うわ、これもめっちゃしっかり抹茶の味しそう。見て断面、断面こんな感じです。美しい。やばない、ちょっと私抹茶ちょっとさ、お腹空いてないからさ、シャミ食べれるかなみたいな思っててんやんか。もうやばい、バリテンション上がっても。今ちょっとティッシュ欲しいんですけど、ウェッティーなやつが欲しいな。あっ、うわ、バリいい匂い。さあ、いただきます。うん、うん、めっちゃ渋いな。第1弾より第2弾の方がめっちゃ好き。もうザ・ワっていう感じでござんす。ござる。めっちゃ美味しい。なんか雰囲気で小豆があるとかじゃなくて、もうしっかり小豆の味する抹茶と小豆みたいな。うん、うん、あらー、こんなに入ってます。ごめんなさいね、ほんと。まるで裸を見られたかのように恥ずかしがってますけど、うまっ。なんか食感もさ、めっちゃもちもちやし。最後一ついただきます。うん、うまー。早起きしてよかったです。ポンデ宇治抹茶わらび餅、断面こんな感じです。はい。うわー、なんかちょっと鼻水みたいなものが出てきた。すごい。抹茶とホイップとわらび餅、もうそのまま、もう中のわらび餅がもうデロンデロンなんだよ、ご覧の通り。うん、抹茶の味もしっかりとするし、もう全部、どうした？なんかもう全部がもちもち。うまい！いいね、あんた。うん、なんか結構抹茶好きな人は第2弾の方が好きって言うと思う。うん、うまい！最後いただきます。ごちそうさまでした。はい、ということで今日はですね、あのミスドの新作を食べてみました。いかがでしたでしょうか。全部で5種類ね、お腹いっぱい。ということで今日中に出せるように編集していきたいと思います。大変お世話に。ということで最後までご視聴ありがとうございました。もしよろしければチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。また次の動画で会いましょう。バイバーイ。お腹いっぱい。